皆様おはようございます。キースジャガーです。2020年4月1日水曜日6時46分です。おはようございます。斜め右高速道路入り口です。その先料金所です。はい、今回はドライブの予習の動画0075番、阪神高速6号大和川線全区間をお伝えしたいと思います。信号が長いね。乗ってからカメラ回せばよかったかな。はい、間もなくです。行きましょうか。こちら近畿道の入り口になります。長吉長原の入り口。もう入り口乗ってすぐにあの松原ジャンクションで西名阪道、阪和道、阪神高速14号松原線とこの3つに分岐します。長吉長原の入り口自体が、松原ジャンクションの 500m 手前ですね。阪和道、南阪和道に行かれる方は右側2車線、2車線見てください。西名阪道と14号、阪神高速14号松原線に行かれる方はこの車線から、左に取ります。松原ジャンクションです。この真ん中右側西名阪道と書いてる方は奈良方面です。14号阪神高速大阪市内向き環状方面は一番左になります。その先に合流があります。注意してください。この先合流があります。注意。初見です。どの辺に6号の大和川線どの辺からスタートなのかちょっとよく分かってません。反対方面は2回ほど通りました。つい先ほど来るときに2回目を通りました。で、こっち側の境向きがちょっと今回初めてなんですよね。一番右になるのかな。看板を見てみましょうか。一番ね、大阪市内にはなくてこの一番右になりそうです。はい、一番右がね三宅の出口なんですけれども、14号松原線本線行かれる方は、三宅ジャンクションこの真ん中車線と一番左側車線とこの2車線です。阪神高速14号松原線は真ん中車線と左側のこの2車線、そして一番右車線は今まで三宅の出口やったんですけれども、こちらから三宅西か、ね、三宅西の出口やったんですけども今までは、6号の大和川線こちらから入れるようになりました。看板かかってますね。3月29日16時開通となっております。一昨日開通しましたね。はい、看板が新しくなっております。三宅西と書いてあって、6号大和川線と4号の湾岸線と書いてございました。6号の湾岸じゃない大和川線を終点まで行きますと4号の、湾岸線に合流します。この料金所、本線料金所は右側のようですね。ご案内します。左側は三宅西出口です。三宅西かな、三宅かな、ちょっと三宅西ですね。はい、綺麗な大きな、本線料金所できましたね。これね、
まあ、三宅の出口もね、あの綺麗な出口ではあったんですけども、この左側に見えてるのが三宅西出口です。はい、ここからです。阪神高速6号大和川線、開通したばかりの道路走らせてもらいます。あいにくのお天気なんですけどね。はい、全線ほぼ全線トンネルなんですけれども、制限速度80キロです。大和川第3トンネル4922メーターです。阪神高速6号大和川線の特徴といたしまして、あのほぼ全線トンネルの中なんですが、まずあの結構なあの上り下りが連続してございます。下り坂はあのともかく、あのこの矢印がね壁に書いてるように、あの上り坂結構きついんですよ。これボーッと走ってますと、80キロの道路ボーッと走ってて60キロぐらいになってるっていうことになると、ちょっとあの迷惑がかかります。はい、時は出口です。この辺りもあの矢印書いてないけど結構強い上り坂やと思います。私はオートクルーズであの機械で速度あのコントロールしながら走ってるんですけれども、あの一般の方というかオートクルーズついてない車や、ついてるけどご利用になってない方はあのスピード注意されてください。下り坂はあの結構減速かけないとスピード出すぎるぐらいあの乗ってしまいます。下りも結構強いです。そして連続してます。下ったかなと思ったらもう上りです。これ上りはしっかりアクセル踏まないと、ちょっとあのカメラで見ても分かるぐらいの上り坂じゃないかなと思ってます。あんまりノロノロ走りますと、上り下りだけではなくカーブもねちょこちょこ連続してありますので、場合によってはその後ろから来た車に追突されるのかなみたいな、まあ、ぼーっと走っててね、80キロのところ60ぐらいで走ってるからといってそれにね、追突するくらいスピードを出さなくてもいいんじゃないかとは思うんですけれども、はい、4号湾岸線まで5キロという看板出ておりました。今結構下り坂っぽいですね。これ右カーブの下り坂、まあまあ下っております。はい、矢印見えました。ここから上ります。上り下りが忙しい。私の車は今荷下ろし終わってあの空っぽの状態なんで、あの上ってても下ってても結構あのスムーズに走れるんですけれども、荷物積んでるトラックもちょっとあの失速するかもしれないぐらいのまあまあの強い坂です。この6号大和川線入ってないので、あの土地狂ってますけれども気にしないでください。
大和川第二トンネル長さ680メートルとございました。いつの間にか第三トンネル終わっていて第二トンネルになっているようです。制限速度引き続き80キロ。三道ジャンクションの最後の第一トンネルのあたりまで80キロかと思います。はい、この鉄砲出口、鉄砲出口は国道26号線 の、 あの交差点に出ます。出てすぐ左手にあのイオンモールかなんかがあるかと思います。はい、鉄砲出口です。早いですね。次もうあの終点でございます。早いな、いくらなんでも。これから堺まで、これ湾岸から近畿道まで10分ぐらいで結んでしまうというめちゃくちゃ早いですよこれ。はい、大和川第一トンネル長さ1164メーター、左からの合流は鉄砲入り口、鉄砲インター入り口です。鉄砲インターはあの出口と入り口両方ございます。途中の奄美とか時和とかあの辺りはあの出口はあるけどとか入り口はあるけどとかあの片っぽずつしかないかと思います。はい、ここまで来ますと湾岸線まであと1キロです。まもなく三保ジャンクションです。左側が三保出口、臨海線という大阪府道の29号線に出るかと思います。まあそれには出ないんですけれども、新しいルートでご案内します。29号線の1キロ内側ぐらいに出るんですけどね。わあ、行きたいんだろ君は。よし、はい、一番右が泉佐野関空方面、左側が、大阪神戸方面となっております。三保ジャンクションです。すいませんね、あいにくのお天気で絶好の撮影日和とはいきませんでした。現在時刻6時59分ですね。阪神高速4号湾岸線泉佐野関空方面南向き合流いたしました。本線合流です。阪神高速4号湾岸線も制限速度80キロです。交通量が多いんで、もう80キロやったら80キロで走っていただかないと、大浜この辺りでもカーブが連続するんで、もう60キロぐらいで走る方とかいらっしゃるんですよ。あとちょっとわからないぐらい薄く登ったり下ったりしてるもんですから、ぼーっと走っておられるとどうしてもね、不必要に速度低下を起こしておられると。まあ、そのおかげで渋滞が始まったり事故があったりとかねするんですけれども、遅い車を抜こうとして、車線変更しようとして接触したりとかね、2車線しかないもんですから。はい、大浜インターの出口を越えました。大浜インターの入り口合流が間もなくです。
では、今回は動画これで終わらせていただきます。チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。失礼します。7時01分です。ありがとうございました。